しっかりね。キャップはある。スナイパーライフル直せるか安く。高い。なんでアメリカよ。こちらエデン大統領。少し話をしよう。私はケンタッキーの田園で子供時代を過ごした。少年にとって最高の親友もいた。大切な年老いた犬、環境スーツハニーだ。あの頃の冒険、ノブクリークからホッジゲンビルまで歩いたものだ。あの頃は道場があって、責任などなくてリペアスキルが必要。楽しくて一体感があった。それは少年にとって完璧な日常だった。アメリカ国民よ、一つ聞かせてほしい。どれだけの子供たちが同じことを言えるのだ。リベットシティの期限は突き止められたの。後でやるよ。いいえ、負け犬が過去のものになるの。成功から学ぶことができるように、みんなの話を聞きに戻って何か探し出してくるのよ。ひどい言われようだよ。まったく。308ってことは、スナイパーライフルの弾32。いらん。32口径ピストルとか使ってるか。それが使ってないんですよね。全然ですよ。78発も。あれ、ハンティングライフルどこ行った。32 32口径ピストルはほとんどハンティングライフルのしっかりね、ちょっもので使ってるな。すげえ日だね。お、いや、どうしたんだ。使ってないなら打ちまえばいいのに。いらないかな。ああ、ロリコンか。じゃあな。32口径の銃ってさ、あんまり強くないよね。打っちゃおっか。ではここで霊的な引用。匂いは気にしないで。大統領自身があなたの心に届けよ。平和を得るなら名声を犠牲にせよ。ハロー、偉大なるアメリカよ。こちらエデン大統領、少し話をしたい。もっと大切なことを話し合うべきだ。目下の問題はまた来てね。私の大統領としての任期だ。私がどのように最高権力者に任命されたのか疑問が上がっていることは私も承知している。いずれにせよ、私は選挙で選ばれた。ハンティングライフルしか使わないなら打ちまおうぜ。その通りです。その通りだと思います。アメリカ国民。というわけでここにはネズミ退治を仕込もう。あれ、左下って何だっけ。基本は投票権ではなかったかな。残念ながらナイフ打っちゃったから、国家の安全の観点から選挙の過程の詳細を話すことはできない。それを理解してほしい。よし。だが私は誓おう。私が大統領である理由は、さてと、この偉大な国の叱るべき人々の任命を受けたからだ。リベットシティが、きっとほらリベットシティがね。私は適切な方法で選ばれた人民の代表だ。もちろんその時が来て私の任期が終わればアメリカは
新しい大統領を選ぶことができる。その人物が全ての人々の信頼と自信を身に受け、私たちが大切に思う価値を未来へ繋いでいくだろう。レーザー系武器も全く使ってないな。できれば置いておきたいんだけどね。永遠の民主主義を、親愛なるアメリカ国民よ、そろそろお別れだ。やるべき。レーザーでいっぱい撃たれた経験はあるよ。そしてエンクレーブは決して休まない。あ、違う違う、ファーストトラベル。また次回、ジョン・ヘンリー・エデンからさようなら。早くに戻ろう。きっとエヴァンの策略にはめられたんだ僕は。野郎許せねえ。貴様、調査はどうだ。イアンの痕跡は。よくも騙したな。今度やっぱり会えるんだ。ではここで霊的な引用。ジョン・ヘンリー・エデン大統領自身があなたの心に届けよ。成功の喜び、そして創造のための努力による高揚の中に。殺人者になって戻ってきました。ハロー、美しきアメリカよ。こちらエデン大統領。違うよ。対話の時間だ。私たちは貧困、欲望、暴力、そして破壊の時代を生きている。合衆国政府があったワシントン DC は、ハンティングライフルも耐久力が心もとないな。今はキャピタルウェイストランドと呼ばれる土地にまで成り下がってしまった。キャピタルウェイストランドよ。なぜアメリカはこうなってしまったのだ。もうやだあいつ。地球で最も強い国が死んでいくのを、なぜ指導者たちは黙って見ていたのだ。答えは極めて単純だ。それは力の喪失だ。最高権力が力を失ったことだ。私たちは愚か者に信頼と信念を預けてしまった。恐れを知らない指導者たちは権力、移動する、移動する、富、名声、欲しいもののすべて手に入れた。レイダー皆殺し生活してるんだ。今さら前任の人々に殺したところでそう変わらないぜ。怠惰は愚かさを。何を言う。私は誓う。何を言う。過去の大統領たちが犯してきた間違いを繰り返さない。ジョン・ヘンリー・エデンが作る国は長く続いていく国だ。これぶら下がってる人はあれなんじゃないな。親愛なるアメリカ国民よ。あれ、君は値しないのか。戦争、恐怖、深い不安のない未来に値しない存在なのか。もちろん合衆国大統領として全ての人がふさわしいものを得るまで決して手を休めない。それをグルだったから原始政府だよな。なんかひどいこと言ってるぞ。意味での家だ。我がアメリカ国民よ、私が言ったことをよく考えて待ってほしい。すぐに偉大な国家は生まれ変わり、エンクレーブが救済者となるだろう。ではまた会おう。エデン大統領から。イアンはどこにいるんだ。やっぱあの隠れが行くしかないのかな。ハミルトンの隠れが強そうなのいたかやだな。まあここまでセーブしようか。悪行を重ねてしまったけど、悪行なんて重ねてませんけど、まだ駅調べ尽くしてないだろう。あの下やっぱ行くの。じゃあいいや、行ってみよう。あれ？はう。おお、ちょ、なんか撃ってきてるって。やばい、痛い。ちょっと待って。やばい、まあ敵の姿を視認してないぞ。
やあ、ここは地雷仕事で。ジョン・ヘンリー・エデン大統領だ。少し話をしようか。政府について話をしよう。アメリカ国民よ。もっと細かく言うならば、君たちの政府、つまり、まずい。